みなぎってきたぜ。たらどうだ。旋風よ、切り裂け。
二度もこの私に恥をかかせるとは覚えていなさい。精霊よ、炎の精霊よ、お願いだ、力を貸してくれ。誰だ、私を呼ぶ者は。私はバルディアの王子レディ。今町がドラゴンに襲われている。どうか力を。バルディア、そうか、エルスリードの末裔か。かの者の傷を癒したまえ。さあ来なさい。